トン。はい、グッズ、マイネームイズ、わさまんな人、みーちゅ。改めまして、おしがすぐしの男、わさまんです。よろしくお願いします。毎日 YouTube にアニメリアクション動画を出しておりますので、もしよろしければ、高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。さあ、今回見ていくのは、王様ランキング第5話、絡み合う陰謀です。やばくない？マジで。これ、今回どうなるんだろうね。ということで、前回のおさらい第4話でしたね。王妃が、いろいろあって、墓地をちゃんと送り出すっていうことをしてくれて。で、その時に、ソードマスターが護衛として、で、世話係として、なんだっけ、ほくろが、ついてくれることになりました。で、言うなら初めてのお使いみたいな感じで、ちゃんともう一回帰ってきてねっていう前提で出します。で、その初めてのお使いの内容が、王妃のお母さんだったかなに宛てたお手紙を渡すっていうことだったんですけど、途中でスリにあったかなんだかでっていうことがありました。で、そこでまたあったけど、他の荷物は無事だったんですよ。で、その後に、冥府に続く穴、地獄の穴だったかなんだか、何分おきかに一回こう、炎がブワーってなるところが、近くにある村だか町だかに行って、で、そこで二手に分かれて、食料をとかのね、いろいろ買いだめをやっとこうっていうのと、近くでも見に行きましょうかってソードマスターが王子に言って、そこら辺からもう不穏だった。で、近づいて見てみたら、後ろからこう、トンって、どうますか。王子を押してっていうところで終わっております。どうなってんだろうな、生きててほしい。でも5話だから多分まだ生きてはいるけど、どうやって生き残ってるかがわかんない。で、相変わらず影はどっか行ったまんまだし、なんだったっけ、あの蛇使いはもう死が確定してるっていう状態でございますので、もう早速第5話見ていきたいと思います。もしこの動画が良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。で、ツイッターもやっておりますので、ツイッターの方もお待ちしております。フォローよろしくお願いします。あの終わり方ないだろ。いやでもね、ドーマスもね、あれだったじゃん、泣いてたから本当はやりたくねえみたいな感じなのはわかんない。ただそれが弟だよね、弟から言われてやらざるを得ないとかなのかなと。それでは、Amazon プライムで再生していきます。 3,2,1 スタート。生きとる、何の苦悩、はあ、ボウガン、お母さんが助けてくれたんよ。違う。影生きてんじゃん。いつから一緒にいた。強い。影だってって言ったね。
すげえな。影おるやん。でも、だっけ影が入ったタイミングで言うんだったら、なんかパクられたとこだろ。スリにあった後で、は荷物がなくなってるってなって、そっか拾った件が、多分その拾う、誰だよ、じゃあスリは何なんだよ。影生きとるやん。この弟の方がねやべえんだ。あ、そうじゃん、あれも言っとったじゃん、なんか父の力を継承するみたいなこと。あれどうなんの、あのお父さんやばいだろ。力だけならランキング1位って言っとったけど、相当強くなんじゃねえ。綺麗だじゃねえ、素敵さーか。本編開始。ずっといたの？ほん。もう、っていうことはあれか。ドーマスがやべえじゃん。お前味方やったやん。ドーマスがやべえじゃん。ありすぎだよ、経験するのが。階段や。うん。ベビン味方やったんやね。ドーマスがもう。
わ。ドームス。オープニングで被ってるやつやねんかな。ありがとう。かっこいいね。ああ。飛んでいくね。おお。結構しんどる。危なくない？そっち。危ないよ。ちゃんと息を止めてて偉い。でけお父さんからこんなちっちゃい子しか生まれん。強そう。お父さんも？誰？訓練かな？この人か？なんか変わったな、ちょっと。
大丈夫かな。焼くんか。変化。今言って大丈夫？やばない？さっきの女の人じゃない？多分髪の毛のところやったら、生まれる、正常が鬼や、不死鳥っぽくない？え？え？今産んだばっかやん。ほう、紫の煙は人間は飲むもんじゃねえ。早く、槍使い早く、槍使い早く、え？やっぱベビンがめっちゃいいやつなんだな。強制的に
闘戦争がいいよね。ほう。まあそう考えるよ。そうなるよね。今ので呪い解ける。ああマジか。マジか。まあでもそうなるな。腕一本で済むんだったら安いもんだろう。人間一人の命って考えてもね、どう考えても釣り合ってはないけど、腕一本で済むんだったら、ですハーキン、ハーです。うわー、ほくろはでもちゃんとやったよ。ソードマスターの方もまああれをけじめていっていいのかどうかわかんないけど、まあせめてねできることはって考えたら、まあ
腕ぐらいをね。でも殺しは死なかったもんな。峰打ちで。ほくろはまあただ気絶しただけだし。ボッジと影は生きてて、まあその冥府の王のところに行って、っていう感じやけど、何するんだろう、次回は。次回予告、ないのか。なかったっけ。いやー、でも生きてる。生きててよかった。そして影と再会できたのは、だいぶ、大きいこと。あの時からずっと一緒におってんよ、最初っから。ドーナスが鬼すぎんか。そりゃそうなんだよな。お前の弟子だろっつって、なんで裏切ることをしたって言われたら、まあ、そりゃそうなるよ。うわー、でもその代わりに兄を殺してくれって頼まれて、それちゃんと実践するあたりはね、ブレブレじゃないドーマス。最低だよ。それだったらまだホクロの方がいいよ。ベビンも、もう本当に何を考えてるかわかんねえ。ベビンが何考えてるかわかんないけど、今のところ、ボッジのことを買ってるっていうのはわかった。あの人はいい人やったんやな。はあ、今後どうなるかは分かりませんが、困ったもんだね。まあでもこれからも見ていきますね。ぜひともよろしくお願いします。いやー、すごかったね。楽しみだ。もしこの動画が良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローもお待ちしております。で、概要欄の方にツイキャスのリンク貼っておりますので、ツイキャスの登録もよろしくお願いします。ということで、王様ランキング第5話、絡み合う陰謀でした。ありがとうございました。ならない。